私が時々森林浴をしに行くお気に入りのスポットへ。兵庫県西宮市南部から見て北にそびえ立つ兜山。私、西宮までですが、地元民にはとても馴染みがある山です。坂道を登って兜山森林公園に向かっていきます。こちらの道は私が自動車の仮免許試験でその坂道発進に4回失敗し、後続車からクラクションを鳴らされた思い出深い道です。坂がかなりきつくなります。薄いオレンジ色の路面のとこからはあと少し。いつも思うけど、こういったところに住んでる人は徒歩や自転車で登るのが大変だろうな。到着しました。無料の駐車場が左右にあり、トイレもあります。子供が遊べる小さな芝生広場と事務所がお出迎え。いくつか道がありますが、事務所の手前を右に曲がっていきます。この日は新緑の5月の時期で天気も最高でした。
10段階